はい、どうも、ホットバッツのテキサスです。そしてアージです。よろしくお願いします。アージャース。約2ヶ月ぶりにちょっと音声を入れることになりまして、まあ、前回の動画に関してはもうちょっと諸事情で音声なしでやらせてもらったんですけど、今日はちょっと入れさせていただきますということで、アージさんよろしくお願いします。なんかやっぱ音声入れてっていう声ありました？多いですね。あ、ほんますか。はい、一応人気みたいですね。そうなんですね。お願いします。お願いします。今日も今日がスカイカップのエンジョイ2戦目ですね。2戦目ですね。デスティニーさんとの。ディスティニーさん。ディスティニーさんですね。失礼ですね、今の。お願いします。お願いします。JJ が先発で、これ先頭キャッチャーフライ。ちょっと危なかったですね。危なかった。ちょっとこんにちはしましたね、ボールが。あ、なんですか、それ。グローブから出てて、こんにちはって感じです。あ、そういうことですか。そして2番バッターをショートゴロ。立ち上がりいいですね。ね、2人でもうツアウト取っていって、さあ3番。打ちそうですね。もう打ちますよ。ホームランだ。すごい音。ホームランと。ホームランですかこれ。弾丸ライナーということで。本当にいい打球でしたよ。あ、いい打球でした。ちょっとこの試合テキサス不在だったんで、なかなか現場では見れなかったんですけど、動画でもいいバッティングでしたね。いいバッターですこの人。そしてこの4番もレフト前でホームランの後の初球打たれましたね。2連打ですね。ヘルパーもたついてます。これなんですか。これ地面ぬかるんでたんですよ。ほんますか。本当っすよ。ぬかるんでたんでとこけましたね。相変わらずずっこけてますね。動画映えは気にしないんですけどね、ちょっとこけちゃいました。ありがとうございます。そして5番バッターがこれは三振ということ で、ね、いい変化球。チェンジアップですか。覚えてないです。はい、はい、さあそして笹さん、ホットワッツの切り込み隊長、ドガン。うわ、まさか、まさか、まさか入るんですよね、これが。ビッグライ。ささん。ということでね、先頭打者ホームランが出て、いきなり同点に追いつきます。しかもね、これ初球ですからね。高橋由伸ばりの。本当に。先頭打者、初球先頭打者ホームラン。一球で追いつくっていう。ちょっと嬉しそうですね。ね、なんかサンズっぽいことしますけど。まあ、阪神ファンなんでね。なんかね、試合前、ホームラン打ったら、調子乗っちゃってやるとか言ってたんですけど、やってたんですかね。やってないですね。やってない。うん、リプレイなんですけども、リプレイでも入ってますね。入ってますね。それはリプレイやから入ってるんちゃうんですか。あ、そういうことですね。でホットが1対1追いつきます。そしてヘルパー2番ね、ホームランかと思ったんですけど、弾道ゼロのセンター前ヒット、ね、弾道って言葉知らないでしょうね、このバッター。知らないでしょうね。まあ、ね、よく打ちますね。打ちますね、本当に。はい、でヘルパー2塁まで行って3番2安ですね。しっかりと進塁打を打っていって、ワンアウト3塁の状況を作ります。これ追加点取りたいですね。取りたいですね。そして若大将、これね、ヘルパーさんの、ね、1本目が早いんですよ ね。分かってんですね、やっぱ内野ゴロでスタートするっていう。これ1塁もセーフで。セーフですね。いや、いい点の取り方じゃないですか。これぞホットって感じですね。確かにね、最近のホットの点の取り方ですね。そしてじゃん、ファーボールと多いですね、今年。本当にダントツですもんね、チームで今出塁率もね、ダントツ1位なんで。そしてピッチャーの JJ がサードゴロで、セカンドだけアウトですね。いや、アウトになってないですね。エラーしましたね。エラーしますね。失礼しました。して追加点が入ります。次アジさんじゃないですか。そうですね、チャンスに強い私ですね。あらら、これね、フェイスガードしてたんですけどね、目に当たったということですか。そうなんですよ。めっちゃ腫れてますね、今も。今も腫れてますよ、本当に。朝倉未来張りに腫れてますよ今。いや、これはね、三振ですね。左目当たって見えなかったんですよ、ボールが。目が痛いって言いますよ。目が痛いって今ね、入ってますね。まあホットは3点取ってね、逆転したんで、マージさんの目は息として。これはセンターフライですかね、多分ライトフライ、ライトフライですかね。でワンアウト、ね、点取ってもらった後のこの回大事ですね。おお、ね、いいボールですね。2ヶ月ぶりの投球と思えなかったですね。あ、そうですよね、2ヶ月ぶりの登板、前回試合いなかったですからね、JJ。そしてここも三振で、3人で終わりましたね。切って取って流れを作りますね。そしてヒョンさんですね。今日ファーストですね。初めてのファーストチャイムますかね、多分公式戦とかでも。ですかね、まあどこでも生まれますからね。しかしここはサードゴロということで、ワンアウト取られます。そしてモンスター、今日 DH です。これも早かったですよ、打球が。ちょっとライトゴロになりかけた。そうですね、でもライト前で、まあ、必死に走ってライト前ヒットと。ワンアウト一塁の状況で
よしやです。茶髪に染めてましたね。もうデビューですか。大学デビューしたって言ってましたね、本人は。ああ、まあまあまあ。いいでしょう。フォアボールということで。ランナーが1、2塁。で、笹さん。早いですね。これが内野安打になりましたね、ファーストに。うん、2安打ですよ、笹さんは。そして、ヘルパーさん。お、弾道が。弾道がすごい上がったけど、上がりすぎて、ライトフライやったんですけど、飛距離があったんで、これ。モンスターいい走塁ですね。で、犠牲フライと。この追加点大きいですね。4点目。ね、そして、2安。ここも高く上げていきますが、当たりはね、ホームランっぽいんですけどね。ちょっと伸びない、ね。そうですかね。センターフライで。スリーアウトチェンジ、3回の表に入っていきます。そして、JJ の投球。これがファーストゴロで、ヒョンさんの胸に当たって。胸で止めただけですか。胸止めてましたね。素晴らしいですね。ワンアウト取って次のバッターに、これもショートの前に行った打球をしっかりとさばいていきます。うまいですね。ありがとうございます。あなたじゃないです。そしてツーアウト、これここキャッチャーフライ、アジさん。いやー、いいプレーですね。これリプレイはないんですか。まあまあまああるんですかね。どうでしょうね。もう警戒に走ってますね。やっぱないですね。あってもよかったんちゃうんですか。まあいらないっしょ。4番というところで若大将が高く舞い上げた打球がホームランになります。先頭でホームラン。もうこれもね、さっきの一緒にビッグライですよね。あ、ビッグライ、ビッグライ高さんですね。高さんですね。今季1号。本当にもうなんかホームラン慣れしてる走り方してますもんね。してますね。まあ昨年チームのホームラン王ですから、まあ、やっとエンジンかかってきたなって感じですね。まあ、これ大きな追加点、5点目が入りました。リプレイですね。うわ、もう弾道がね、ねえ、ヘルパーとはえらい違いですね。ヘルパーないですかね、弾道が。弾道何でしたっけ。マイナス2ぐらいですね、本当に。地面に埋まっちゃうと、打球打ったら。はい、ありがとうございます。そしてジャンですね。ここはサードゴロ、アウトですね。ワンアウト取られます。そして、6番の JJ ですね。ここも高く打ち上げて、これピッチャーフライですかね。ピッチャーフライですね。ツーアウトになります。そしてハジさん、よう見るやつですね。まあ、よう見るやつですね。ショートうまくさばいてチェンジですね。まあ、ホームラン以外3人で終わっちゃいましたね。まあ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 ですね。というところでデッドボールで先頭バッターに、ね、先頭出しますね。そしてこの次に先ホームラン打ってるこのバッターですね。あ、3番バッターの、もうこれね、もうすごい完璧でしたよ。グーン、もう甲子園でも入ってましたよこれ。ビッグフライ、ビッグフライですよ。この子、3番の人、この人でもね、すごいね、愛想もくていい人でしたよ。あ、いい方でした。あ、いい方でした。この人もうこれツーラン打たれて2点差まで盛り上げられます。そして4番ので、またね、これもね、2者連発ですか。初めてです ね、 すね。 JJ さんがこんな3本も打たれるっていう。確かにこの試合すごいホームラン出てますね。今あれ5本目ですもんね。5本目ですね。4回の表で5本、すごいですね。そしてここがいいポジショニングですね。ヘルパー、やっぱヘルパーさんね、守備位置いいですよね。いや、素晴らしいですね。まあでもなんかあのセンターのファインプレーみたいですよ、それは。あ、なんか指示出てたんですかね。言ってます、なんかライン上寄っとけみたいなこと言ってたんで。だから実質ヘルパーじゃなくて佐田さんのファインプレーみたいですよ、これ。佐田さん、佐田さん、佐田さん、佐田さんのファインプレーですねだそうです。でこれがライトフライと、そうですね、ツーアウトになっててチェンジで、まあなんとか1点差で、そうですね、1点差。ちょっとね、え、ちょっとね、なんですか、ちょっとね、嫌な点、喋ってください。嫌な流れですよねっていうところでね、ヒョンさんが先頭でフォアボールを選びまして、ここはね、モンスターは三振でワンアウトですが、ヨシアがこれライトオーバーですかね、ですね、のツーベースで、この一打が大きかったですよ。大きかったですね、これ2、3塁になります。そしてホームラン打ってる笹さんですね。また打つんじゃないですかねっていうところなんですけども、何ですかこれ。マスカのあの草野球で申告敬遠があったっていうね。笹さんに申告敬遠っていう、調子乗るだけじゃないですか。ですよね。っていうのでヘルパーさんが打つと、ああ、いいですね。かっこいいですね、ここのヘルパーさん。亀井さんみたいですね、こう気合い入ってる感じが。かっこいいっすわ。
ヘルパーこれ2安打目で打点も稼いでますね。さっき犠牲打ってますから。そしてここ2、もうダブルスチールですよ。ダブルスチールかき乱しますね。やらしいですよね、このランナーたちは。ちょっとこれナイスエボシールド、エボシールドのおかげですよ。これなんか当てにいったかのようなですよね。あの金系のみたいな感じですよねですね、懐かしい。そして若大将がゴロ打って、これ相手のミス誘って2点、ね、おヘルパー返ってきますね。フライ上げずにゴロ打てるっていうのが素晴らしいですよね。いいですね、この点の取り方ですよね。でヘルパーさんもいい好走塁、はい、9点目が入りまして、でまたまたフォアボールと。何個選ぶんだと。なんですかね、相手が嫌がる構えなんですかね。なんですかね。でここもここも押し出しですかね。で10点目が入ってきます。ニアンが入ってきまして、いやー10点目、まあ、11点目になるかっていうところで、ところでおーおーおおおいおいおい今季もう初ですかね、ちゃんとしたズッコケは出ましたね。なんか守備以外でもズッコケるんですねって思って、自分でも。これスローですね。スローいらんないですよ。顔おもろいですねおうおう、ただよう見ると全然避ける球じゃないですよね。全然ちゃいますね。全然ちゃいますもんね。ちょっといやー面白いですね、相変わらず。またいじられるなと思って。いや動画映えですねこれ。狙ってないんですけどね、うん、ありがたいですね。そしてこけた後の打席で意地の打ち打ですよ。こけた回ありましたね。そうですね、こけたから打ちたんでしょうね。ですね、力抜けたんでしょうね。でしょうね。いやいいとこで打ちましたね。11点目が入りまして、7点差まで広げます。そして4がピッチャーじゃないと。はい、4、3がピッチャーぐらいですね。でツアウトで、モンスターがここでドガーンと入ったかと思いましたけどね、うん、惜しかったですね。そうそう、これがあの円通で、エンタイトル2ベースで2点追加となりました。いやいい攻撃、この回で8点目ですかね。そうですね。いや素晴らしい。してよしはセカンドゴロでチェンジですね。チェンジですね。8点、4回の裏に入って、もう1点差やったのがね、こうやって大量リードだったんでいいですね。そしてここ三振で、もう変なランナー出さないですね。フォアボールやらエラーとかもなく来てるんでいいですね。これもね結構難しい打球だと思うんですけど、よくさばきましたね。軽やかにさばいていきます。で吉野の前に今日初めてボール飛びましたね。いやー送球が早い、相変わらずバッケンですね。動画でも分かりますもんね、はい、素晴らしい送球でスリーアウト。そして笹さんは何だこれ。うわなんかなんか態度が気に食わんすねちょっと相手もイライラしてますね。ですね、笹さんの態度申し訳ございませんでした。すいませんでした。知ってヘルパー、あもう知らん間に行ってますね、三塁まで笹さんが。すごいですね。まあ盗塁とかもパスボールかなんか、ね、いつも知らん間にサード行ってますもんね。サード行ってますね。で14点目、ヘルパーこれもう出したんですか。もう出したですね。いいですね。知ってニアは進塁だ。進塁ですね。まあまだまだ点を取っていこうという形ですね。ですね。あら、でここはデッドボール、あちょっと怖い、ちょっとイラッとしますね。ちょっと怖い、すいません、すいませんでした。してじゃあのところで盗塁したんですけど、ヘルパーが飛び出せて、あー、あーヘルパーさん、なんか今足見たらすごいずるむけてましたよ。でしたね、すごいかさぶた多かったですよね。かわいそうに。でもアウトなってるんで、それは本人が悪いですよ。はい、しかしジャンがね流れ作りますね。またフォアボールですか。はい、そして J が打ち上げたんですけど、これ見失いましたね。多分そうですね、ちょっと曇ってたんですかねこの試合ですね。で2点タイムリーとで、ちょっと見失いまして、16点目が入ります。そしてアージュ、なんか言ってくださいよ。いやもうなんかいらないんじゃないですか。まあいやここはちょっと褒めてほしいなと。素晴らしいバッティング。いや本当に人生一飛びましたよねこれ。マネージャーのミサントンがもう叫んでました。なんかもうすごい、いやーって言ってましたねそこをちょっと注目してほしいですね、僕のホームラインは。いやちょっとね素晴らしいですねこれ。この球場じゃなくても入ってましたよ、ね、多分あの札幌ドームにも入ってますよこれ。それは多分入ってないですけど。いや入ってます。いや本当に入ってます。さ次のバッターがナイスバッティングでしたね。今季1号ですね。ヒョンさんがフォアボール、まあ、草野球入って4年目でも初めてのホームランだったんで。そしてモンスターが
やっとホームランセカンドフライですね。で5回の裏が終わりまして高校時代は、18対4ですね。この回は5点取りました。そして JJ これ最終回ですね。実質高校時代3本打てたんですけど草野球で初めて打ちましたね。そしてこれがライトフライでワンアウトを取っていきますね。そしてこれが時間の都合で最終バッターですね。そうですね。サードきつい打球がいってちょっとエラーで最後終わってしまったんですけども、最後悔しそうですね吉田さん。そうですね、ちょっとこれを糧に頑張ってもらいたいなと思います。18対4、いやー素晴らしい勝利でしたね。いい試合でしたね。行きたかったですよこの試合。来てほしかったですよ。ありがとうございました。小林さん何か喋りたいことがあれば。もう喋ったら大丈夫です。あ本当ですか。はい、ナイスホームラン、ありがとうございます。3本ありがとうございます。ありがとうございました。